際スポーツ大会を間近に控えた若島津と新田は精神統一のため若道流道場で空手の稽古に励んでいた。はあ、すげえ、若島津さんの三角蹴りがますます鋭くなってる。いや、俺もまだまだだな。心の乱れが技にも現れてしまってる。そんな、完璧に見えた若島津さんの技にもまだ課題があるなんて。大会前で少し心が浮ついているのかもな。このまま国際スポーツ大会に出場しても本来の実力を発揮することはできないだろう。今度の国際スポーツ大会はこれまでで一番大きな戦いになりそうですからね。俺今から緊張でちょっと手が震えてますよ。緊張することは悪いことじゃない。その緊張に飲まれない強い心を持てばいいんだ。強い心か。どうした、不安なのか。いえ、そういうわけじゃないんですけど、俺に若島津さんのような強さがあるかなと思って。自信を持て、言った。お前は若道流の厳しい稽古に耐えてきたんだぞ。それどころか、お前は若道流奥義、はやぶさ蹴りまで見事に習得してみせたんだからな。俺が保証する。お前ならその緊張や不安を乗り越えられるはずだ。はい、そうだ、若島津さん、ちょっとだけ俺の稽古に付き合ってくれませんか。闇雲に拳を突き出しても余計なことを考えちゃって集中できなくて。いいだろう。言っておくが、俺の指導は厳しいぞ。それくらいが俺にはちょうどいいですよ。よし、それならまずは基本から行くぞ。三点立ち、用意、よし。聖剣中段突き、始め。